何が長く続くのがあのやっぱ一番上手くなってる証拠みたいな感じで捉えてる方まだまだ多いので、はい、で、うんうん、多分シングルスだったらまだ分かるんですけど、はい、ダブルスやるんだったらもっと時間を削ることを練習して、うんうんうん、でもう短いラリーで決まってしまうっていうことがいいっていう風に、うん、まあそういう考え方が根付いてくれるとかなりあの周りもやっぱそういう風に引っ張られて練習していきやすいのかなと思います、うんうんうん、そうですね、うん、はい、あの結構視聴者の方はまさにそういう意識の方多いかなって思うんですけど、うん、あのそのためにもこう前衛がやっぱり触れるポジションにいるっていうのがすごく大事ですよね。あの今おっしゃられたことを聞いてて思ったんですけど、結構これスクールでやると前衛がどんどんこう外側にこう寄っていってあんまり触らない方向になったりもするので、うん、こうなるとこう視界が開けて 1-4 は打ちやすい、お互い打ちやすいっていう感じになってしまうと、うん、そう、それで兄さんが参加しなくて、はい、でペアが頑張ってるから褒めて終わるっていう、そういうパターン多いですね。そうですねじゃあ褒めるとこじゃないですよって僕は言うんですけど、あさすがです、厳しいですね厳しいですけど、まあ優しい口調で厳しく言うっていうのは、はい、あはい、そうだ、こういう方が試合に出ると前衛がこうだんだん視界に入ってきて試合ではすごくプレッシャーを感じるというのがよく起きますよね、うん、プレッシャーはやっぱかけた方がいいですね、うん、やっぱかけれる人が強いと思います。やっぱりそうですね、あのもう一番の方がサーブ&ボレーしてここでファーストボレーを今ここで打つときにやっぱりいかに3番の方が視界に入ってきてこう2対1みたいな感じになるかっていうのがすごく大事ですよね。そうですね、レベルが上がってくればやっぱり1番の方がこう3番と勝負するというか駆け引きするっていうような感じになってくると思うので、ここに打ち勝てないとダメですよね。やっぱりダブルスはそうですね、うん、もうあの佐藤さんと何回も試合もしてよく顔された記憶があるんですけど僕は3番でうん、やっぱ さっきの話で言うとやっぱ、まあ、あのいろんなあの目的の方がスクールにいらっしゃると思うんですけど、まあ、ゲームなんでね、テニスは、はい、だからその、はい、そこのポイントをちゃんとしっかり理解するっていうか、うんうん、そこになんかいろいろ遠慮とか当然いらないわけで、そうですね、なんかそこをちゃんとコーチがリードしてあげれば、うん、ゲームですよっていうことですよね。だからまあそういう土井くんの伝え方っていうのは、うん、あの素晴らしいですよね、うん、そうですね、本当にプレッシャーかけるのでもやっぱりプレッシャーをかければ多少抜かれることも当然あるわけじゃないですか、こっち側にこうで、それをこう3番の人が悪いっていう風にあの雰囲気的になるのはやっぱりちょっともったいないっていうか、うん、まず共通意識を、そうですね、うん、そうですね、本当それ大事ですね、うん、やっぱりゲーム性を楽しんだ方が私は本当にテニスを続けられて健康にも良くて、うん、結果的にいいんじゃないかなって思うんですけどね。そうですよね。だからそういう、うん、ゲームベースで教えてあげないと、うん、あの生徒さんにも入っていかないですよね。うん。でなんかこうゲームベースで考え出すと、いろんなことがこう客観的に見れたりとか、必要なスキルもおのずと増えてくるじゃないですか。なんかこう、はい、なので成長も早いかなっていうふうに思いますし。なんか簡単なシチュエーションを履き違えてしまうとコーチが、はい、伝わり方が難しくなりますよね。だからこう、うんうん、それはだからどういうふうに発展、簡単なところから難しく発展させていくかっていうところの本質を捉えてないといけないですよね。うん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 、どうしたかね、はい、なのでいろんな練習あると思うんですけど、今佐藤さんおっしゃった簡単なところから徐々にこう難しくしていく
練習っていうのを、まあ、しっかりこういろんな形でできるようにしておかないといけないっていうことですよね。特に指導者の方は。あと何かこの、まあ、今回平行陣対眼光陣っていうのを想定してお話してきましたけど、お二人の中で大事なポイントだったり、これちょっと話してないなっていうことが何かあれば。いや、まああのあんまりないんですけど、やっぱりロブ前後の動きっていうところを、はい、やはりこうダブルスではポイントですよね。そうですね、やっぱりこうサーバンダボレスといえば当然読む方はロブをこう上げるケースも多いでしょうし、はい、これをどうするかという、うん、はいはい、僕らの突き上げが必要になってきますよね。うん、やっぱありがちなのが、はい、こうロブリターンを見た瞬間にもう2番の方は諦めこっちに走る。もうお願いが早いからですね。そうですね、はい、お願い前提というか、予測してないでお願いですね。もうね、もはやリターン打つ前にお願いしてんじゃないかなっていうぐらい、もうあるあるですね。あるあるですよね、はい、ただこれはどうですか、私の中ではあんまり安易に変わらない方がやっぱり強いのかなと思うんですけど。いや、そうですよ、だって動けないまんまじゃないですか、それ。ずっと2番の人、それ進歩ありますか、お願いです。そうですよね、やっぱりちょっとトライしてもらいたいですよ。うん、まあよほどこうなんかチェンジとかここをすごいこうなんか抑えに行って、まあ結果的にこう、はい、いいロブが来てお願いだったら分かるんですけど。そうですね、その通りです、はい、お願い癖がある人ってそんな自分も動かないのに。はい、もうそうなるとあのその2番の方の守備範囲はもう限定的になってきます。もうこの辺1メートルぐらいですかね、もう本当に、はい、うん、確かにその要素がダブルスはありますよね、はい、うん、結構学生さんの試合だともう3番の方もこう下がっている状態から、割ともうロブをどんどんいいサーブに対しては使っていこうって言って、後ろにこう下げてこういう状態からちょっとスタートかなっていう戦い方もあるにはもちろんありますよね。自分のテリトリー限定アピールですね、パートナーに対して。私ここまでしか動けないです、僕ここまでしか動けないです、あとはお願いみたいな。確かに、まあ、ミックスでは分かりますけど、でもなんかそこからね発展がね難しいですよね。そうですね、今ちょっとロブって話で言うと、4番の方がこう1番に沈めて崩すっていうパターンもありながら、まあ、2番のバックボールで触らせて崩すとか、うん、その通りです。そう、こういうところにこうやっぱり寄せといて3番がこっちにチャージしてくるみたいなのは結構ありそうなパターンですかね。はい、うん、なのでこの変化があると当然2番もこっちに詰めづらいですし、うん、やっぱり大事ですね。レシーバーがこうタイミングを早く取ろうとしてこうロブを打てば、はい、ある程度中ロブでもタイミングでこう崩すことができるじゃないですか。そうですね、これぐらいまで例えば前に入ってきてでポンってこうやってロブを、はい、はいはいはい、ここから打つのとここから打つのだとだいぶ違うっていう、そういうことですよね。この距離が近いのでちょっと遅れるっていう感じですかね、はい、前衛の方のやっぱり、はい、うん、でそこがだから沈むショットとこうあのロブショットを持ってれば、2番の人もポジショニング的にちょっと警戒して時間を作らなきゃいけないとかっていう風になりますよ、はい、そうですね、いろいろこういうそこのテクニックだけでも、うん、あのまあベテランのプレイヤーっていうのは多分そういう形がうまいですよね。確かに、まあタイミング早く前でリターンしてるんでこうちょっとログも調整しないとやっぱりアウトしてしまう可能性もあるかなと思うんで、まあ、そこ難しいところですけど非常に使える
テクニックですよね。うん、まあちょっと時間もあまりもうないんですけど、土井さん何か全体に対してのこうメッセージでしたりありますか？あ、メッセージですか？メッセージというか、まあはい、まあ、まさに今僕もロブって考えてたんですけど、はい、やっぱそのロブ問題って結構、まあ、女性に多いんですけど、はい、やっぱその前にせっかく詰めてんのにそんなに前詰めないで、うん、結局ロブも来ないのに全然詰めないっていうのがあって、あで、じゃあもうちょっと詰めてくださいよもうちょっとって言ったら、はい、いやロブが来る怖くて、いや打ってないじゃないですか、そういうやり取りを毎週のようにやるけど、はい、ロブをその怖がりすぎてるっていうのもありますよね。うん、その1番2番の立場でこの辺でプレイすると思いますもんね、うん、結構多いですね。まあ、確かにロブが上手い相手には有効なんですけど、はい、まあ、その代わりチャンスがないですよね、1番2番は。そうですね、ここまで下がってると、うん、ここでプレイしてる意味がわからないって僕ずっと言うんですけど、はい、むしろでもロブが怖いってずっと言うんですね、うん、こういうロブが、うん、だ要は普通のポジションになった時にっていう感じですかね。うん、で僕あのこれ結構あの全体に伝えたいんですけど、はい、あのまあ、ロブを打たれる側、はい、あの2番大体2番だと2番、そうですね、2番前衛が結構前に頑張って詰めたとして、はい、でその詰めたプレッシャーによってロブを打たせてるって考えればいいと思うんですよね。ああなるほど、うん、自分がプレッシャーをかけたことによる4番がロブを打ったって考えればロブ打ってこうですね、うんうんうん、だからある意味誘ってると思うんですよ。はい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 、この方がだからそのポジショニングとかプレッシャーの圧をかけるっていうところをやってるからロブが来るっていうことなので、うん、自分がコントロールしてるっていう、はい、そうですね、うん、そう思えばいいと思いますし、うん、まあ、あとは、まあ、もう一つこれ大事なのは結構下がり方が下手な人が多いんです、はい、あこの例えば2番の方がこう、はい、うん、ロブを処理するときにうまく下がれないから守備範囲が狭いっていうのも一つあるんじゃないかなと思ってて、はい、うんうんうん、割とやっぱ下がり方って重心が高いと、うんうん、まあ、歩幅っていうか一歩が狭くなるので、はい、ボールは上にあるし目線も上に上げなきゃいけないんですけど、はい、やっぱその姿勢はあの普通のストロークと一緒で、うんうんうん、やっぱり重心をちょっと落とし気味でいかないと、うん、大股下がれないので、そうですね、うん、まあ、そういったところが本当に重要になると思うので、はい、うんうん、私は結構そういうところをやってから練習に入るっていうのをやります、うん、今お話にあったのは過去に岩井くんの動画でもちょっとだけアドバイスの絵があるので、はい、はい、今ちょうど貼っておきますここに言われるよはい、ありがとうございます。ちょっと今日は短い時間で、申し訳なかったですけど、平行人対眼光人でいろいろとこう意識するポイントをお話しさせてもらいました。なのでちょっといろんなこれパターンを今後もやっていければと思いますので、ぜひご期待くださいという形で、はい、ちょっと今日短いですけど、すみません、お二人とも朝早くからありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。すみません、ありがとうございました。ちょっと最初手間取ってすみません。いいこの形で割と見えてましたかね。大丈夫でしたかね。見えてます、見えてます。はい、ずっと見えてます。よかったです。じゃあちょっとこれは、はい、はい、ちょっと今後今最後これ詰め方の問題っていうか、その、はい、どこで詰めるかっていうところを言いたかったですけど、はい、まあ、これ次にしましょうか。そう、これ多分、はい、はい、まだまだ出足りないと思うんで、あるんですよ。そうですよね。ちょっとなんか、はい、次に期待させる流れを作りたかったですけど、すいません。いや、ちょっとこれは僕テロップで入れておきます。次はもっとすごいよみたいな感じ。はい。ドイちゃんのその ロブに対してまず練習してからっていうのも僕の考えとしてはあんまりないなっていうか、そこがやっぱしっかりしてるなって思ったんですよ。あ、いや、なんか僕はなんか守備から
守備から入らないで僕だったら攻撃的に行くっていうような感じで言うんですよ、うん、はいはいはい、うん、だからこうお互いに持ってる感じでこううまく伝えられたらすごい面白い、うん、あの客観的に思いました。本当そうだと思います。もう